どうも、へっぽこ探偵団の大前です。はい、ディアブル3続きをやっていこうかなと思います。だいぶまた間が空きましたねまあ他のゲームにちょっとハマっちゃってねまあではやっていきますよ。さて、前回なんだっけ、名前忘れちゃったんだけど、なんとかってこう敵の幹部、まあ街をね、なんか燃やしてたやつをね、ぶっ飛ばしたところで終わってた気がする。うん。びっくりマーク、この辺に。あ、この人を助けたんだっけ。マルサイルの居場所を見つける方法があるんだ。でもあんたはきっとそれを聞いても喜ばないだろうね。きっとそうなんだろうな。一人心当たりがあるんだ。そしてその女は血の湿地帯で待っている。あんたもよく知っている女、エイドリアさん。おお、そういうことか。エイドリア、あいつ娘を生贄にディアブロ復活させたみたいなもんだからな。あいつにちょっと聞いてマルサイルの居場所を割り出す的な感じかな。あれ、どうした、ティラエル何この文章、何この質問。ティラヘルの気分、今日の気分は。ウルザエルは死に、ウエストマーチは救われたが、私の心は重く沈んだ。そんなテンションじゃなかった。その気持ちはわかる。我々はウエストマーチに平和をもたらしたが、人々が失ったものを取り戻すことはできない。そうだな。だが我々は前に進まねばならない。君の揺るがぬ意志がそれを教えてくれたのだ。あなたの同胞たちは我々を助けるつもりはないと見える。別に驚きはしないがな。展開は混乱しており、様々な意見が対立しているのだ。何せマルサイルはかつて我々の指導者だった。ああ、トップだったんだ。だがあなたは天使評議会の一員だ。あなたにだって天使軍を率いる力はあるのではないか。軍を率いているのはインペリウスだ。彼が天使に対して軍を派遣することはないだ。特に相手が天使評議会のかつての一員ともなればな。なるほどな。天使が死ぬくらいなら、むしろ人間を見殺しにするというわけだ。なんだインペリウス、あいつ口だけ達者で、もうヘタレじゃねえか。もうあれはできない、これはできない、嫌がって本当死は全てに訪れる。ああ、そうですね。よし、とりあえずそのエイドリアっつうやつはいろいろ話せるんだけど、ちょっと絡んでるとめんどくさいんで、まあ、一応話してみるか。ウルザエルも死んだことだし、私はブラムエルはまだ敵の攻撃を受けているはずだ。危険だろうが構わないわ。息子探しに行くと。立派だね。ちょっと失礼して、よいしょ。とりあえずそのなんだ、エイドリア、私もお供します。おお、なぜだ。マルサイルの居場所を突き止める前にエイドリアを殺してしまっては困るからです。あなたならやりかねない。それを止めるのが私の役目です。おう、一緒に来るのは構わないが、エイドリアが死ぬことに変わりはない。そうね、お礼参りしないと。ウルザイルとその手下を滅ぼした。ウエストマーチの民の仇は取った。町も再建されるだろう。だがまだエイドリアが残っている。血の湿地帯へ行き、あの女からマルサイルの居場所を突き止める術を聞き出そう。そしてあの女に引導を渡してやるのだ。そうね、リアの件があるからね。とてもじゃないけど許せない。町は瞬く間に変貌してしまいました。化け物が徘徊して足を踏み入れるのも危険な状態です。エイドリアの仕業に違いありません。まあ、大体あの女が悪いでしょ行こう行こう。ああ、全然ごめん全然違うとこ戻っちゃった。我らは黒のソウルストーンをこの近くにあるニファレンの遺跡の奥深くに隠しました。残念を消したのですが、マルサイルが見つかってしまったのですフラグ立ててたからな、確かな。見つからないように祈るぜみたいなさ、そのそういうこと言うからすぐ見つかってまうんよ。この毒の沼っちやばいな。
これ入ったら確実に食らうよね。あ、食らってる食らってる食らってる。よいしょ。あ、まあ、でもマーカー出てくれてるから優しいな。ここが墓への入り口ですが、何者かに破壊されたようですね。あらま。エイドリアか。別の入り口を探しましょう。別の入り口。何か来る。別の入り口。わお。まだ使えない。リファレムの町への入り口はそこだけではありません。血の七体に散らばる導きの石をたどれば表面に回れるはずです。導きの石は普通の人間にとっては無意味ですが、ネファレムには正しい道を示してくれます。ほう、そんな便利な石があるんですね。もう思い通りにはさせぬぞ、エイドリア。お前忘れないでください。情報が必要ですよ。ああ、本当に大丈夫でしょうね。なんかこの情報を聞き出す前に殺してはなりませんみたいな、なんかゴースト・オブ・ツシマなんだけど。ゴースト・オブ・ツシマの方が後から出たゲームだからな。マサコ殿じゃん。これ完全に。殺してはなりませんみたいな。おー、毒。あれ、こっちで合ってる、こっち合ってるのかな。これが導きの石です。私が触っても何も起こりません。やってみよう。ネファレムの町への入り口は4つあり、それぞれに印が刻まれています。こう、しかし墓に通じる正しい入り口は1つだけです。ほう、石に触れると正しくない印の1つが消えます。さあ、あとは残る2つの印を消せばいいのね。なるほど。初めて魔女を見たとき、その女は火炙りにされるところだった。私を町の広場に連れ出した父がこう言った。見なさい、悪魔の顔をしていると。しかし彼女は普通の女と変わらないように見えたし、その体は普通の人間のように燃えていた。やがて炎が彼女の全身を包み込んだ時、彼女は私の目を見て、そして笑った。だいぶ見入られてるじゃん。出てくんねえか。とりあえず、まあ、印のある場所を片っ端から巡ってけってことかな。お、このところに。これは目当ての道ではないな。そうね。まだ使えない。あらまあら、こんなとこから出てくるの。これは、おう、この印ではないようだ。別の石を見つけなければ。これはチャレンジ宝箱的なやつ。まだ使えない。あ、逃げてった。逃げてったじゃん。なんかボスキャラっぽい音楽が。音楽だけなんかボスキャラっぽい。でも何が、あ、何何何何、ああ、ああ、違法建築。何、天の女洞窟。いや、これ別に違う。おお、あ、お前は、お前
前は逃がさない。イエーイ。ザックザックザック。これは、あ、これはまだ使えない。この印が正しい道筋を示しているのだな。何これ、炎が燃え、炎みたいな。あ、結局奥じゃん。つまりこれだ。この道でいいようだな。さーて、いよいよエイドリアと対決かな。昨夜ネファレムの町の遺跡を発見した。埋没した地下墓所に足を踏み入れた時、血が湧き立つような感覚に陥った。さらには私の周囲で薄明かりのようなものが思い始めた。松明の光でないことはまだ使えない。まるで石そのものが私の存在を認識しているかのようびっくりした母親と再会したばかり。びっくりした、石が石を持ってるとか言い出すのかと思ってそんな感じで言うのみたいな感じで思ってた。全然言いませんでしたこの勝手な勘違いあ、なんか敵多くない？すごい、なんか見た目がごついやついるな。まあバチバチやっちゃうんだけど。はいはい、どいてください。どいてください。はい、抱いてください。邪魔です。まだ使えない。ゴーストみたいなの生えてくるなよこっち合ってんのかな。あ、なんか出た。はいはい、なんか左側っぽい感じはするけど、一応こっちを探索はしとこうかな。もっと欲しいか。あ、わわわ、大変なことに。やっぱこっちじゃなかったか。戻りましょう。まだ使えない。あ、アイテム大丈夫かな。あ、もういっぱいだな。ちょっとセーブポイント的なところに。おお、ごめん。ほい、アイテム売りに行かないとね。今どこに移動して、ああ、そっから来るの。勝負が貴様を裏切る。まだ使えない。こちら合ってんのかね。お、なに、イベント、イベント完了。え、死体は消えないけど、全然何のイベントだったのかさっぱりわからん。今度は調べだ。なんて大きさなの。ネファレムの力は本当に偉大なのね。どういうこと。そして、あー、こっちだったか。しまった。まだ使えない。なんか、あの、死んだはずだけど残ってるけど、そこに
おそらくバグで何のイベントだったんだろう、全然見てなかったな。来るだけ？え？ん？何？なんか説明がないからわからん。まだ使えない。貴様はもう終わりだ。わあ、瞬時計。あ、でも多分こっちで当てそうだな。ここか。オッケーオッケー。ロラス、ここまででいい。誰かが…メイドリアを殺す気味ですね。なすべきことをなすまでだ。みんなあなたを頼りにしています。そうだな。まあでもそれはお前それはまああんなことされたんだもんよ、それはやっちゃうでしょ生かしておく理由はないな。まだ使えない。復讐は完備なり。結構進んでるけど、ちょっとワークポイントが見つかんねえんだよな。一回町に戻りてんだが、はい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 、はい、貴様はもう終わりだ。町に戻らせてくれ。まだ使えない。すげえ出てくんじゃねえ、細いやつが。いい思いしれ。細かいやつめっちゃ出てくるじゃないか。はいはいはい。こっちかな。まだ使えない。もっと欲しいか。わあ、足元にたくさん。たくさんいるけど、こいつらめちゃくちゃ雑魚いな。大したことないじゃん。あ、新しいイベント。ああ、まとめた。何だったの君は一体。さっきも出たけどさ、特に何もないんだけど。てかこれ以上減るねえし。もっと欲しいか。バカバカ進んじゃってやりが待っているぞ。エンチャントレスさん大丈夫。まだ使えない。あ、こっちじゃん。オッケー。あー、やっと見つけた。コーバスの遺跡。どこにセンスの声、ここかな。オッケーオッケー。先に鑑定をしちゃってた。
分解ダネッタロランドデーモンマシン攻撃し 40% 確率で炎の矢を放つ。あー、あんまりいらないから。コンドルロケットアビム、はいはいはい、まあ基本的にいらないかな。うん、いらんね。これでだいぶ、うん、OK ね。はい、そろそろかな。だからもうついに対決か。出た。マルサエル、どこに隠れようとお見通しだ。エイドリア、戦士は我らの存在を認めない。我らが自らの道を進むことを受け入れられないのだ。だが少なくとも悪魔はそれほど強力ではないぞ。あらー、そうか、じゃあ決着をつけるか。お前のこと前から気に食わなかったのか。あー、すまん、話は全部聞いてやれなくてごめんな、アーバーよ。まあでもなんか映ってたね。エイドリアは福魔殿の現像を呼び出していたようだが。エイドリアもマルサイルの居場所を探していたのか。だとすれば奴はそこに。オッケー。なんかごめん。ちょっと変なの交換しちゃったの。危なー、危なー。町に戻ろう。福魔殿にいると。マルサイルは福魔殿にいるようだ。そうか、であれば福魔殿の砦に向かったに違いない。あの砦の守りは万全だ。奴は我々が出向くよう仕向けているのだ。ならばその誘いに乗ってやるまでだ。奴はその状況を利用し刻一刻と力を蓄えているようだからな。福魔殿に行くには展開を抜ける必要がある。すぐに出発しよう。展開またあそこ行くの？分かったよ。様子がおかしいぞ。あら。門を破壊しろ。あら。ネファレムのお出ましか。ああ、また何の話も聞かずにぶっ飛ばしてしまった。マルサイルが我らを攻撃すると。インペリウス、ヘタレリウスだからなこいつな。ところで今何ゲットしたの俺。悪しき集中の なんだ別に大したことないやつか。ああ、元気だったか。マルサイルは私の兄だ。共に幾千もの戦を戦ってきた。彼が人間を滅ぼそうと私には関係のないことだが、兄は正気を失った。彼自身のためにも撃たねばなるまい。しかし、私はやはりその気にはなれない。下手ねー。ネファレムよ、これは貴様がやるべきことだ。福魔殿に来い。なんだこいつ。話しかけないでもらっていい？めちゃくちゃめんどくさいわ、もう。
マルサイルは福魔殿に私を入れさせまいとした。奴は私を恐れているのだ。天使と悪魔が永劫の戦いを繰り広げたこの古の戦場を抜けよう。この地のどこかに福魔殿の砦があるはずだ。地の天使そこにいる。誰かが私を呼んだような気がするわ。え、怖いからやめて、そういうこと言うの。ふーん、英語の戦場また出た。なんだよ、いいよ、もう出てこなくて。あーた、あーた、はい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 、分かったよ、もうどっか行っていいから。このヘタリリウスだよ、本当に。お前何もしねえじゃねえか。何、どうしたの。友達じゃないんで話しかけないでもらっていいかな。おう、危ない。おう、危ない。ちょっと油断しちゃった。全部あいつのせいだな。お前なんだっけ。諦めとか態度だっけ。何つか揃ってんだっけ、忘れちゃったよ。もうい、いいよ、わざわざ来なくて。お前はよ、先回りして。先回りして扉だけ開けとけよ。このゲームで一番嫌いなキャラかもしれない。あー、これは見捨てられた位置、ウェイポイント。はあ、はあ、いらないかな。なんだよ、ランカにある波状地が見える。砦の門をあれを使うしかない。ほう。だが波状槌は工場のルーンがなければ機能し、一つは手に入れたが、あと二つ必要だ。ほうほう。ルーンはそれを守護する悪魔と共に下の戦場に封印されている。ルーンを集めたら波状槌の元へ向かう。だが覚えておけ、貴様がマルサエルを狂気から解放したとしても、私は感謝などせず。うん、いいよ、別に感謝されなくてさ。お前に感謝されたいわけではない。あ、言ってくれたわ、ちゃんと。うん、そうなんだよね、もういいから、いいから、さっきから言ってるけど話しかけないでくれ。やり方だけ教えたらさっとどっか行ってくれていいから。いや、しかしここら辺の敵多分結構強いんだよな。さっきも死にかけたし、ね、一瞬。おう、あ、地雷かい。エンチャントレス一撃で沈んだ。まだ使えない。やばー。あ、なんか岩田越してくんだね。すごい見た目のモンスターだね。あれ、あぶら、あれ、こっちじゃないか。闇が待っていると。こっちじゃないか。あ、先に行こうか。オッケー。あ、はいはいはい、血を流せ。なんかルーンを手に入れましたと。
オッケー。大体こういうのは反対側にあるイメージだね。まだ使えない。ここまでは英語の戦いの始まりと終わりを司る地である。万物の中心に位置し、天界と地獄とをつないでいる。ずっと昔、天使たちはまだ若かった。知恵を司る大天使がここで兄の目を見つけ、ワールドストーンとなる。そして天界のすべての国に。ねえ、引き寄せだ。この喋ってる人って何なんだ。何これ。追放の領域。追放の領域。わお。今のは小手調べだ。なんか強そうなやついる。なこれ、矢筒。あ、いや矢筒ね。はいはい。え、ここは何？ここは。ここは来なきゃいけないところなんだ。そこがちょっとよくわかんない。なんだよ。まあ、とりあえず進むか。復讐は完備なり。とりあえず進んではいるが、まだ使えない。もっと欲しいか。どこに何かあるってわけじゃないのかな。なんかなんかうざい敵がいっぱい出てくるだけなんだけど、さっきから あれ特にこう何か変わるわけではない。まだ使えない。はいはい、じゃあ移動しますか。はい、あれ、ああいた。何やったんこれ。別に来なくていいとこだったんじゃん。こっちなのかな、ちょっとわかんないな。一応行くだけ行くか。ネファレム、ん、最高のものを見つけたぞ。何、遥か昔、この兵器は強大な CG ビーストとその主を倒すために使われていた。そして今なおその力を失ってはいない。なるほど。しかし今では制御不能になり、敵味方関係なく攻撃している。もしこの兵器を修復できれば大きな戦力となるだろう。なるほど、了解。レファレム、こっちだ。私がお前を守る。わお。
いや別に攻撃するわけじゃないんだよ。まだ使えない。ああなるほどね、出てくるやつ片っ端から殺せってことか。 OK、 Thank you。 まだ使えない。なんかあのインペなんあのヘタレより全然こっちの方が話が分かるじゃん。こういうのやっといた方がいいのかね。戦いが有利になるとかそんな感じかな。もうちょいだね。あ、そんな出てこないの。 ありがとう。バーン。戦い自体は点で大したことないけどな、これ。あと1回ぐらいバーンが来るんじゃない。完了。まだ使えない。クレタスがあの兵器を怪我してしまったのが口惜しい。もはや我らに扱うことはできない。しかしこれ以上の害をなさるのが不幸中の幸いか。ああ、まあまあ止めることはできたのね。よかったよかった。よしよしよし、さあ一回行った。おお、来た。なになに。おお、奇襲だ。あれなー、ああ危ない。あ、これで OK かな。で次は波状というところに行くと。上からね、岩みたいなのが降ってくるのがなくなったから、それのことだったのか、さっきのなんか、なんとか兵器って。いやいや、降ってきてるわ。全然降ってきてるわ。こっちかな。まだ使えない。大井拠点。よし、持ってきたぞ。あいつはなんか話すキャラだったのかな、それとも別にそんなことないやつだったのかな。あ、どうした。悪い知らせがある。あの破片からマルサイドの計画が明らかになったのだ。私が想像していたよりもはるかに恐ろしいものだった。ほう。マルサイルは黒のソウルストーンを使い、ありとあらゆる悪の精髄を手に入れようとしている。人間の心に潜む悪を含めてな。もし変化したソウルストーンでサンクチュアリ中の人々から悪の精髄を抜き取ることができるなら、人類は死に絶えるだろう。なあ、まだ阻止することはできる。砦を攻撃しよう。とんでもねえことするやつだな、本当に。マルサイルは黒のソウルストーンを変えてしまった。今や石はありとあらゆるものから悪の精髄を吸い取ろうとしている。人間は天使と悪魔の間に生まれた種族であり、私を除く全ての人間は生まれながらにして悪の精髄を備えている。よってそれを失うことは肉体と魂が引き裂かれることを意味するのだ。すぐ皆殺しにしようとするんだから、本当に。他の選択肢はねえのか。
はい、ここら辺は処分して。聖なる妖術。インペルトやられてる。ああ、インペル系か。ライフ最大値の 122% ダメージを吸収するシールドを発生。ああ、まあ確かに。まあでも、天敵的すぎるな。ああ、なるほどね。これは違うところに来ちゃいましたね。はい、なんとかして止めないとな。ああ、なんか話があったのか。まさかここに戻る時が来ようと。福間殿は我々が永遠にも思える戦いを繰り広げた場所なのだ。悪魔の血がこの大地を染め、多くの天使たちもまた戦いに倒れた。ここで何をめぐって争っていたのか。我々はワールドストーンをめぐって争っていたのだ。そしてその石を守るため、私が福間殿の砦を建設させた。マルサイルはあなたの同胞だった。彼が天界を去ったとき、なぜあなたを探しに行かなかったのか。マルサイルは一人でいることも、何も言わずに姿を消すこともよくあったのだ。だが、やがて天使評議会も何かがおかしいと感じるようになった。そこで我々は彼に最も忠実だった者たちに捜索を命じたが、その多くは帰ってこなかった。ウルザイルとその乙女たちか。そしてあなたの仲間だった者たちは敵になったと。そのようだな。福間殿の砦はあなたが作ったのか。一人で作ったわけではないが、発案したのは確かに私だ。そして遥かな昔、天使たちはワールドストーンを囲むようにしてあの砦を築いた。秘密の入り口などはないのか。残念ながら砦の構造は常に変化している。天使と悪魔の間で所有者を変えながらな。へえ。へえとしか言わねえ。はい、まあいいや。はいはいはい、早く開いちゃうぜ。恥をついてさ。あ、これが恥をついた。おお、びっくりした。おお、ディラエルと久々に強行じゃん。 あれ、おお、それ恥をついた上に乗るのこれ。どういう状況。いけたそりゃ。いけメガネを壊せ。あれがあるかメガネを壊せ。メガネを壊せ。あれがある限り先には進め。最後の一撃に備えろ。ちょっと止め金言いすぎだろ。そうで、ね、門が開いたぞ。じゃあ行ってくるぜ。あべよ。マルサイルと戦った時、私の剣は何事もなかったかのように彼の体を通り抜けただけだった。彼は今や生と死両方の性質を持っている。物理的な攻撃は効かないだろう。力だけでは足りない。奴を倒すには君も死の力を身につける必要がある。お、下に魂がひしめいている。彼らが鍵になるのではないか。死者の力と一つになる。そうすればマルサイルと同等の存在になり、彼と対峙できるようになる。しかし急がねばならない。こうしている間にもマルサイルは無数の命を奪い、未曾有の力を手にしようとしているのだ。まあ急げってことな。あ、まだなんかあるの。戦士として、そして解放者として、ここには幾度となく来たことがある。だが何か妙な感じだ。
砦は支配しているものの性質に合わせて変化する。天使が支配していた頃にはこんな姿になったことはなかったはずだ。マルサイルはただの天使とは違うようだ。まあ、とりあえず先を急ぐところかな。はいはい、行ってきますよ。私が誰だかわかる？まるで私の妹のような口ぶりだな。今度はあなたにも見えたでしょ。あ、死んだ妹？そうね、オープニングというかムービーでね、家族は殺されてしまいみたいなこと言ってたもんな。ファリスタなのか。まさかこれは罠に違いない。何よ、自分の妹を忘れたの？お前は何年も前に死んだはずだ。ええ、でもこうしてまた会えた。悪い人が私をここにつなぎ止めているの。追い払ってくれる？ああ、だがそれにはお前の力が必要だ。妹、アリスタなのか。何よ、お前。ええ、ああ、だがその悪い人は私たちから力を吸収してるの。その力に守られてるせいで誰も手出しできない。でもあなたに力を貸すようみんなに言ってみるわね。そしたらあの人を追い払ってくれる？ああ、もちろんだと思う。ここにはたくさんの人がいる。母さんと父さんもいないかと思って探してみたんだけど見つからなかった。安らかに眠ってくれているといいわ。いいえ、二人は近くにいるわ。聞こえるの、二人の叫び声が。いつも叫んでいる。最後に一緒にいた時のことは覚えてる？私が眠ろうとしていたら周りに悪魔がたくさんいて、私は逃げて逃げてとうとう川に落ちてしまった。どうして助けてくれなかったの？お前を掴もうと手を伸ばしたんだ。しかしそれだけではどうにもならなかった。大丈夫、苦しくなかった。眠りについただけよ。ああ、そうだな。やるせないねえ、行くか。わお、ネファレムよ、クロノソウルストーンはこの門よりサンクチュアリへ放たれる。石は今この瞬間も死を撒き散らしている。これで永劫の戦いもいよいよ終焉を迎える。いや、好き勝手やってるだけじゃねえか。どいつもこいつも本当それっぽい感じで言いやがって。悪魔に戦い挑んでこいよ。まだ使えない。この辺りを死が大気の重くにしかかっている。うわ、なんかすごい強いやついっぱいじゃん。とりあえずまあ行けるとこ行ってみるか。助けれなかった妹が出てくるとかな。やだな、悲しすぎるだろ。まあ、リアの時もそうだったけど、リアの時もそうだけどさ。ジュナリウスと共にワールドストーンを盗み出した。今では私たちに追随する者たちも現れた。
私は平和で無限の可能性を秘めた新しい世界を想像した。ディナリウスは戦から逃れられただけで十分だと考えているようだが、じきに彼も知るだろう。私たちは勝利することすら可能なのだということを。しかしそれは先の話だ。まずは彼の子供を作らなければ。どういうこと？あああれだよね、こうね、天使と悪魔はずっと争ってて、でなんだっけ、そのある天使とある悪魔がなんかそのもうそういうのを嫌気がさして、でなんだっけ、天使と悪魔の性質を持ってる人間っていうのは多分その2人から生まれた存在たちっていうことであってんのかな。でこのイナリウス、傍らに眠るリリスを眺めるとき、私の心は暗い思いで満たされる。私の罪は明らかである。私はその報いを受けることになるだろう。今は平和に暮らしているが、やがてそれも終わりが来る。彼らが私を探しに来るはずだ。だが私の功績はどうなる。私が攻め国あえいでいるとき、誰が私をたたえ人の名を口にしてくれるだろう。ずっと戦い続けるのってしんどいからな。じゃあその二人の文章がなんでここにあるのかっていうのが気になるけどな。まあそんなことはいいから、とりあえずマルサイルをやっちまわないとこのままじゃまずいんだよね。人類滅亡待ったなしですよ。これが一応ラストダンジョンかな。このダウンロードコンテンツというか追加コンテンツだね。まだ使えない。別に出てからというか、そのカルバ負けてから出てこなくてもよくない？あれ、どっか行ってないか。あ、右下ね。ごめん。右下に行き忘れてありました。あ、ほら、いい。あ、なんだ。あ、ちょいちょい引っかかるな、ここのくぼみ。あ、痛いです。ルカさんにとってはもう悪魔は全部敵だから。あ、こっちじゃない。あ、今階段っぽいの見えた。あれは全然違う階段か。なんや、おお、そのままになってる。こっちでいいのかな。危ねえ。びっくり。こっちか。ああ、こっちは全然違いました。ああ、来た。レベル2。ウェポイント。どうだろう、まだ大丈夫だよね。アイテム欄も空きがあるし。何だこれ。わお、出たー。おお、なんかさあ、私たちの力を使って、その力で世界を正しい姿に戻して。ど
父さんと母さんもそれを望んでいるわ。ああ、ハリッサ、お前のためにも奴を撃つ。少し見ないうちに随分大きくなったのね。顔つきが険しくなったみたいだけど怖がらなくていい。ただ戦い方を覚え、悪夢に立ち向かうようになっただけだ。全てが悪夢なのよ。言ってほしくないわ。ああ、だがお前を解放し、また安らかな眠りにつかせてやるにはこれしかないのだ。そうね、分かった。悲劇は繰り返さない。さよならだ。なんや、もう最後の最後でこういうイベント盛り込んでくるのな。よし、とりあえずマルサイルを痛いですー危なー。マルサイルをとか言ってる場合じゃなかったわ。血を流せ、全部ぶっ壊してやるこちらはな、とりあえずまっすぐ進む。そういうもんがあるな。まだ使えない。ここはいけない。あ、なんだ。人間は信用できない。彼らは天使と悪魔の間に生まれた。悪魔が触れた者には必ず歪みが生じる。人間は腐敗しており、善悪の選択を行う資格を有していない。そもそも天使も悪魔も選択などを行わない。だから融通が引かないんだろうなまあでも合ってるっぽいな、こっちでルートは。なんかまだ使えない。そんな進んでってるからね。なーい、あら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 、出待ちされてるじゃん。あー、一瞬。ネファレムは究極の悪を黒のソウルストーンの中に封じ込めた。永劫の戦いに終止符を打つのに今ほど適した時はない。悪魔など取るに足らぬが、人間に関しては力をつけすぎる前に撲滅させねばならぬ。ソウルストーンが最適な武器となろう。永劫の戦いはついに終わるのだ。まあそうはいかないんだけどなお、これはラストっぽい。ついになんかすごいことになってな、これまた。今やサンクチュアリはソウルストーンの支配下にある。じきに全ての創造物から悪魔の血が払われるのだ。お前が最後のネファレムとなるだろう。すぐに引導を渡してやるがな。死が訪れるのだ、ネファレムよ。お前初期の頃なんかすごい多目キャラっぽかったのにめちゃくちゃ喋るじゃん。終末が訪れる。どうやらお前も死の力を身につけたようだ。
だがそれも救いにはならない。おお、ソウルストーンの力を。いや絶対良くないでしょこれ。大丈夫、えらいこっちゃだな。こいつめちゃくちゃやるじゃん。わーお、わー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 、よいしょー。抗っても無駄だ。それはこっちのセリフだよ。ほらほらめちゃくちゃやるからよ。あーすごい、何々の分みたいな感じで食らってる。あーあー、ざまみやがれ。お前はとことこ歩いてくんなって言われる。ちょっと待ってろ。まあでもやってやったぜ。あ、ごめん。黒のソウルストーンはどこだ。マルサイルが石の力を使いディアブロの魂を吸収したのだ。そうか、ならばマルサイルが死んだことでディアブロの魂やつは解き放たれた。あ、解き放たれちゃった。マルサイルを撃ち、長きにわたる旅も終わりを告げたと。エンディングに移行しますか。じゃあエンディング見ましょう。ネファレムが不可能を可能にした。死の天使を滅ぼしたあの者は天使たちの罪をあがない人類を救ったのだ。勝利の間際私は見た、ネファレムが新たなる光に包まれるのを。あの者は天界と自国の覇者を倒すほどの力を持ち、罪なき人々を守る英雄だ。だがその体内ではいずれは堕落する人間の心が脈打っている。その日が来た時、あの者は抗えるだろうか。それとも我らに破滅をもたらすものとなるだろうか。はい、終わった。クリアしました。ディアブロ3エターナルコレクションダウンロード、追加コンテンツバージョン、追加コンテンツ分も含めてクリアということで、長かった。意外と長かったな。もうちょっとね、早く終わる予定だったというか、まあ僕の勝手な、はい、想像でですね、もうちょっと早く終わるかなと思ったら全然そんなことなかったですね。いや、これでもなんか、人の話ね、もちろん人の話ほぼ聞かなかったりとか、装備厳選とかね、もやっぱこういうゲームってこう、ダンジョンに潜ってとか、何回もね、同じとこを周回して、こう、いい武器とか揃えるみたいなのがやっぱ楽しいんですけど、そういう部分はね、まあ、もともとやってたので、やらなくてよかったから、その分時間短縮されてるはずなんだけど、それでもこんだけ時間かかったという。いやー、よかったー。倒したー。ちょっと危なかったけどな。ちょっとな。ほんのちょっと焦ったけど。なんとかクリアできましたということで。あ、これ、飛ばせるのかな？飛ば。あ？また、あー、あー、いた。あー、戻った。いやー、よかった、クリアできて。
2023年にはね、ディアブロ4が、まあ、発売されるということで、もう決定、まあでも日付はまだ決定してないんですけどね、そちらも楽しみにしておりますということで、はい、ディアブロ3、見ていただいた方々、ありがとうございましたということで、また別のゲームやっていきますのでね、よかったら、それも見てください。じゃあ、ありがとうございました。またねー。